これうつ伏せです。これシートです。まあだいぶ大きいんですが、ただねこれ1年前か、1年前でこれぐらいです、真っ正面。だからまあ悪いんだけど、そうは進んでないから、ちょっと多少歪んでるかな、うん、横向きの大きさの人はしやすいんですけど、こんな感じ。横向きで見るとさ、ちょっと気になってますね。わかります？この違い、こうするですよ。ちょっと斜めちゃいけないかな。まあ確かに調子にしても前からそうなんだけど、かなりの雑音のレベルなんで、6分の5ぐらい、ひどいの一番悪いの6とすると一歩前の5だから、まあ、そこでよく踏みとどまってる。で咳もね、ないことはないけど、そんなひどいのはないですね。連れてきた頃、ここもちょっと変形性骨関節症の一部、変形性脊髄症の軽いのがね、ここに下にちょっと ここもだね。これは割と正常です。ちょっとここにちょっとだけとんがってる。ここは正常。これなんかセンター、ここはもう後ろも前もちょっとトゲが出てるんですけど、変形性骨関節症気味かなと思いました。それから、これあの股関節ですね。こっちが右です。こっちが左です。そうすると何を見たいけど、ここね、左は割と綺麗なんですよ。こっち大きさ違うでしょ。明らかに左のがここ大きくて、うん、これ、だから左の股関節が変形性の骨関節症。だから左が痛む可能性はある。ただし、レントゲンで左側を見ても実際に痛いとかね、それもあるからね。ただ膝はよく触ったんだけど、膝は大丈夫、しっかりしてます。そんなだけしたんですけど、うん、その次の日は全然痛いとか。じゃあ、どこか痛かったか私も。左だったらまあちょっと一致する。これから、だから左が痛くなると全然、お座りが左を前に出してしまったりとか。今どうちゃんと座れてたらまだそこまで痛くないかもしれませんね。まあこういうのって、これもだし、ここら辺のやつも少しずつ進んできますよね。で、股関節は、同じポジションではないんだけど、さって思うとさ、こっちが右でこっちが左、ちょっとこっちの方が大きい。でこれと今日と比べると今日のが骨頭が大きくなってきてるかな。ちょっと進んできてます。でもまだそこまであの症状が出てはいないんでしょうけどね。というところで、まあでもね、一番は心臓だからさ、心臓ちょっと大きくなってるから、まあ、1年っていうところ、僕らで言えば6年だから、まあこれぐらいならまあまあコントロールされてるかな。あともう一個ね、肝臓もちょっと大きいです。と思いました。じゃあレントゲンは1年って言ってもでも、これですもんね。セクダーって言ったのも2年ですよね。ああ、そう、最初から思えばね。で、この今の写真は去年のやつだから。